何でも。かの者の剣となれ。俺は強くなる。ルシ良いのです。失礼。とでも思っている。
なんだってやってやるよ。迷ってなどいられない。やるしかないんだ。これでもっと癒しの力よ。なんだか調子が。まさかこれほど強い人間がこの世に。どういうことだルシ。強すぎる力は人をあなた方の世界はあなた召喚された身ではこれ以上戦うことはできません。終わった。やったね。すげえぜ。これで私たちにも光の神を倒すなんて。そうね姉さん。俺たちを阻む敵はもういない。これくらいで満足してはいられない。任せてよエルヴィン。よし、まずはボーゼルの元へ戻るとしよう。そして次はこの大陸を統一。勝てるとでも思っていたのか。だってやるときはやるんだぞ。
光の力よ。私がやらなくてはならないの。俺の一撃を受け切れるか。このままじゃ終われないんだ。死ね！逃げられんぞ。